あ、これもダメだ。材料材料。どっかになんかない？来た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 。こっちはいけないのか。これなんか持ってない？火打ち石なんていらない。もうこれ棍棒で戦うしかない？あ、なんかある。槍か。ちょっと待て。やっと半分。9本。あ、いや、あった、やり。あー、また来る。一瞬で終わった。あ、でも生きてる。お、なんだなんだ。うわ、やばい。こいつの攻撃食らったらやばいよ。
ません、酔う方いらっしゃるでしょうね、これ。申し訳ない。どこ行った、あいつ。あれ、元の場所に戻ったのかな。あ、向こう戻ってますね。やっぱりここ来る前に材料いっぱい用意するんだったな。皆さんもし、これからねやられるんであれば集めましょう。どこ行ったあいつ。さっき表示されてたんだけどな。やだ。あ、ダメだった、間に合わなかった。テイクダウンしようと思ったけど。あいつだ。見えねえ。この頃、あ、槍がある。どこにいる？あ、全然当たってね。登ってくるか。あ、見えねえ。ほらほらほら。やべやべやべ、逃げろ。上にいるね。あ、でもあと少しだね。どこ？いた。いた。来てる。来いよ。ほら。で、降りるっていうね。この繰り返しですよ、もう。あいつの攻撃、
まともに食らったらやばいですよ多分。あー、また毒投げてきた。あ、来た、やばい。あ、でも思ったより減らないね。で、これ効かないんだよな、でもこいつには。ほら、お前痛い痛い痛い。拾ってないか。投げナイフ、毒入りの投げナイフを。聞いてんのか全然わからん。あ、やりやり。あ、ここにもある。しゃあ、もう危ない危ない危ない。あー、また投げてきて。痛い痛い。ほら、やばい、死んでまう。死にたくない。ここまで来て、いやー、これは大変だね。あの女の人より大変だわ、ここ。ていうか俺読んでないね、動物。うわめっちゃ早く死んだ。相変わらず。そしてあいつはどこ行った？槍ない、槍。ああ、また呼んだ。あ、これ使えますね。ただこれうまいこと狙わないとダメでしょうね。向こうにいますね。お前らかかってこい。サンワマルシャサル、ワナマリマルシャサル。おお、
死んだね。あ、まだ生きてる。こっち読んだ。交互にね。あとちょっと、あとちょっと、いけるいける。どこどこ、いけるいける。なんて強そうだあとちょっとだっていうのにさ、全然減らないわ。おお、なんだなんだなんだこいつは。ほんとやばいね。あ、死んじゃった。あー、ごめんごめん。拾ってないか。またどこか。おお、あぶね、びっくりした。なんだこいつは本当に。なっちゃったな。やばいやばい。なんかない？拾えるもの飛び道具。あ、槍拾った。火つけよう。あ、殺した。やっとだわ。つえこいつ。それはできないよね、子供の前でね。
この子は村に来るのかな。連れてってあげたいですよね、あの子も。さあこれでですよね、これで終わりなのかな。残念さ。ナシュワバッシャウスマンマン。え？耳が小さすぎるって。バッシャユバッシャユ笑ってる。よかった。冗談だよね、さっきのは。パルフマンシダフタタク。ノーオーダム忍者ドワイヤ。ウチラワタ。タンヒトシーシ。アイクスパマルワウィンジャササシうん、あ、やっぱりダーに話しかけられますね。ウバラサルカパルプルグワルドマルティパルタカルウダグワン。え？本当に？え、なんで？病気で苦しんでる様子だったんで、楽にしてくれっていうことだったんでしょうかね。あ、なんか出てますね。ウグワムウィンザーゴールシャマー
Ulla Marva. Sush dugi starsha. Masi dam shabala. Nati haika guasta, Saila. Salwa Urus. Winja Nashman Waida. Takar Nashman Dwayarsh. Shaja! Mas Guarbiti Guarsh. Tibal Shayo. Winja Yoga. Takar Guarbati! Takar Guarbati! Takar Uhar! Nu! Tibrayash Swarsa Hakwa. うん、これでオーロスを手にしましたね。あ終わりですね。これで終わっちゃったか。ちょっと音楽のボリューム下げますね。いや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 、終わっちゃいましたね。ついに思ったより短かったですね。まあ限界はあるでしょうね。やっぱ紀元前1万ってね。そのね、武器にしてもね、あのそこまで多くなかったし、だからいつものねファークライだったら、物語が進むにつれてその敵もね、こう装備してる武器が強くなったりねしてたんですけど、今回に関してはねそんなこともなくね、本当に強いなって思えたのはそういう重要な人物だけで、でも面白いですね。やっぱりその時代のその設定はね、だってそんなゲームってなかなかないですよね、今考えてみるとね。あとはやっぱり面白いですね、拠点の制圧とかね。かかり火はね、今まではタワーのねあの解放だったんですけど、そのタワーをね登ったりどう登るかみたいなね、そういう楽しみはあったんですけど、カリビに関しては敵もそんなに多くなかったし、火をつければねそれで OK っていう部分もあるから、まあ今までのファークライ3、まあ2もやりましたけど昔、それは実況はしてないんですけどね、プライベートで2、3、4やってきて、結構ねこう3と4に関してはね結構、クリアしても何度もねやり直して、やり込んだんですけどね、まあ、今回のねこのファークライに関しては多分僕はこの1回目で終わりだと思います。はい、まあ面白かったんですけど、まあ1回でいいかなっていう感じですかね。でやっぱこうおなじみのキャラクターがね出てきたりするところも面白かったですよね、特にハーク。あとあの僕思ったんですけど、あのモヒカンの人はね、あの人あのファークライ4でいつも AJ に薬を打って違う世界に行かせるあの2人組の1人にすごい似てて、もしかしたらあの人かなっていう、まあ、そんな感じでですね、ちょっと飛ばしてみましょうか、これ。あ、
こういう終わり方。あの子がどっちに転がるかですよね。あ、戻ってきましたね。うん、そう、ファークライはね、あの引き続きあの遊べるんですよ、クリアしても、ね、今特にね何も表示はされてないですね。村クエとかそういうのはあるけど、まあね、あのクリアしても遊べるっていうのは、まあそういうトロフィー集めたりする方にとってはいいかもしれないですね。あとそういうサブミッション全然やってないとかね。すごいね、ここ高い。え、どこにいるの。はいはいはい。え、こんな高いとこはあったんだ、ここ。へえ。はい、まあ、そういう感じでですね、あの今回このファークライプライマル終わりにしたいと思います。ファークライシリーズね、ずっとやってきてて、そのファークライを見てこう自分も買いましたとかね、いつも楽しみにしてますとか言ってくださって、本当にねそれが僕の支えになってるんで、いつもありがとうございます。これからもねあのマイペースにまったりと、頑張っていきますんで、よかったらお付き合いください。ということで、これで終わりにします。はい、ありがとうございました。また違う動画でお会いしましょう。バイバイ。